休めないじゃない。中野だから友達4人で。ありがとうございます。皆様帰りです。ありがとうございました。どうしよう。ウーロン茶はない。黒なんじゃない？ウーウーロン茶。ロン茶。サラダが一番落ち着く。もうこれ見るだけでお腹いっぱい。胃もたれがすごい。4人だけど、1じゃない。死んだ、あ、落ちた。